アルマジロと聞くと、あのユニークな姿を思い浮かべる方も多いのではないでしょうか。でも彼らの驚くべき防御能力を知っていますか？アルマジロは危険を感じると、なんと完全な球状に丸まることができます。この特技は敵から身を守るための究極の技術と言えます。硬い外からが彼らの体を包み込み、まるで自然が作り出した鎧のようですね。この丸くなる動きは一瞬のうちに行われ、その頑丈さは天敵の牙や爪を通さないほど強力です。天敵に対し無力に見えるアルマジロですが、この完全な弾となる防御術を習得しているため、大変賢い戦略家でもあります。そんなアルマジロの神秘的な能力を知ると、彼らが自然界でどのように生き抜いているのかに感心せざるを得ませんね。